こんばんは、山田と申します。さあ、君も YouTuber になどのね、ショートのやつですね。すいません、前回のね、動画冒頭でショートの、ちょっと加工した、簡単にね、加工したやつを置いたのに、加工する方にね、飛んでなくて、そのままアップロードしちゃったんで、今日こそね、改めてもやってね、やっていきたいと思います。ではね、早速ね、アプリを開いて、いきたいと思います。やっていきましょう。おということでね、始めていきましょう。で、前回と同様にね、撮ってあるね、動画を編集して出したいと思うんですけど、ショーツでね、加工を入れる場合は簡単な加工ですけどね、私の場合は。YouTube のアプリを開いてから、ここからアップロードしないといけないっていうのが、ちょっと注意点になりますね。こんな感じで真ん中にね、プラスのボタンがあると思います。このプラスっていうのを押すと、動画のアップロードがいろいろできます。で、ショート動画を作成っていうボタンがね、こんな感じで一番上になりますんで、これを押してください。そうすると、ショート動画のアップロード用の画面になります。で、こんな感じで、録画はミュートになりますということで、基本的にショートの動画はこのまま撮るよっていう前提で作られております。で、あ、しまった。ミュートになるんだ。で、アプリが開くんでね、ちょっとこっちの、録画しとる方のやつがね、ダメになっちゃうんですけど、ミュートが、音声がね、マイクが二重になっちゃうもんでね、なんですけど、これね、これやって撮って、もうそのまま出すこともできます。できるんですけど、まあ、今回の場合はね、撮ってある動画から、撮っていきたいと思います。その場合はね、こんな場合、というか、これ撮ってね、パッと撮って、さあ、15秒でとかね、1分でってね、パッと作ろうと思ってね、まあまあ難しいですからね、ですんでね、こっちの、なんかね、画像のボタンがね、左下にあります。これを押すと、過去に撮った動画がね、一覧にシャッと出てきますんで、ここからね、動画にしたいやつを出してみたいと思います。これで、これ、どっちってなってた？あ、これでいけそうですね。これはあれですね。この前ちょっと、運用が、トラブルになって、アーバンライナーが、臨時運用というかね、大阪ナンバーも、ね、行けなくなっちゃったんですね、沿線火災で、その時のやつですね。こんな感じでちょっとね、直前に出る画面も違います。あれ、そうか、ちょっと左右とか、まあいいか、これで分かりますね。次のところに進むと、ここでテキストとか、を入れることができます。サウンドも、入れることができますね。で、これあたりは結構 TikTok と似てますね。で、いろんな、とか入れてます。動きを伝説あるんだ、うん。まあ、こんな感じでフリーでね、使えるやつは、こんな感じで入ってますけど、まあ、今回の場合はね、まあ、沿線火災による、エラーのやつなんでね、あまりね、下手な音楽つけるとなんか炎上しとり怖いんで、今回は音楽はつけずに、ちょっと BGM というかね、周りの音がだいぶ入ってますからね。でテキストを入れていきましょう。近日名古屋駅。これは2020。こんな感じで文字の移動とかもこんな感じで、当たっちゃう。変えることができます。アーバーナイターにしようかな。で、あとは、位置をですね、こんな感じで手でね、スルスルスルってやったら動きますんで、見やすい位置あたりね、これね、最近学んだのはショート動画あんま下にしない場合ですね。文字情報、これ TikTok も一緒なんですけど、文字情報とかがね、下の方に載るんで、下に文字入れると文字情報にかぶって見にくいっていうね。まあ、これぐらいでいいか。タイミングっていうのを入れると、こんな感じでテキストの長さをね、こういう風にして、いじって、することもできます。そうすると、途中からテキストが入るという形ですね。で、まあ、これを応用したって、
これだけでは分かりにくいところね。プラスで、結局これ縄張り指になったらなる。こんな感じで作ったら、同じような位置にやっておきましょうか。これデフォルトであるところに合わせておいたり、あの文字の位置がぶれないんで、まあ、これでもう合わせちゃったら分かりやすいと思います。でこんな感じで、ずらしたれば、文字がね、かぶらずに出すこともできますよという感じですね。これ上一回にすると、重ね合った時の、上に来るか下に来るかですね。YouTube ショーツの場合はこれの上になっている方が、上に来るという感じですね。ですから文字の、透かしというかね、二重重ねて出す場合には上にしたい文字を上にすればいいです。結構これがね、実はパワーディレクターとギャップだったりするんでね、結構ね覚えるのに、わたわたしますけどね。これでいきましょう。で、交換設定ですけど、スケジュール設定ができますんで、ちょっと今回はね、スケジュール入れましょう。まあ、実はアップロードしてるのすぐですからね。で、これを、タイミング的に、次のやつの間に、はい、これをちょっと、間合い運用使わせていただきましょう。次の間合い運用どこだ？あ、2月1日か。のすいません、まあ運用で回させていただきます。ちょっとね、なかなかね、フル企画のずっと出せないので、またちょっと春休みにね、向けてね、毎日投稿、できるようにね、ちょっとまた作っていきたいと思ってますんでね。っていうかね、簡単に言うと、この動画なんだ。この動画を作るのにね、意外とね、動画のね、撮影とね、編集がね、これね、バカ時間食うんだ。で、これで、実は時間を押しておりますんでね、すいません。本編のね、普段やってるやつにかかった方のが多分ね、短く済むんだけどね、一度これをね、ちょっと作っておかないといけないなというところがあったんでね、すいません。ちょっとそのあたりを、頑張ってね。ですから、もう、正月もずっとこれやってますんでね、いい感じでございます。ということでね、これで、ショーツ動画アップロードしたのと、タイトル入れてなかった。タイトル入れてねえじゃん。あれ？タイトルどうしよう。あ、アップロード終わるまで無理だ。まあただ今回あげたのはね、見てもらった方はもう分かってると思いますけど、10秒ぐらいの動画なんでね、簡単なやつなんでね、すぐに上がりますね。よし。どういった感じでね、テキストとか、効果もね、あ、他にも、一番横のね、ボタンとか押してもらうといろんなね、エフェクト効果、なんか、ネガポジみたいにできたりとか、いろんなね、機能がありますんで、そのあたりも、特にね、踊ってみた動画とか、ね、そういうような、ね、感じで作るときには、またいい感じで使えるんじゃないかなと思いますので、ご活用いただければと思います。まあ、あとはね、アップロードするのを待つだけで、すいません。今ね、私、途中で、タイトル入れるの忘れてましたけどね。まあ、後から、このね、画面のところで、今これを押すと、アップロード動画削除になりますけど、こんな感じで普通に押すと、編集っていうのができますので、これもいくらでも、後から概要欄もいろいろと変更もできますんで、これでやってもらったらいいかなと思います。ということで、まあ、これで、あと、アップロードするのを待っとるとね、ちょっと時間がかかるんで、ちょっと、一応最後の編集だけやっとくかな、という感じでね、待ってる時間が長いんだな、これ。普通の YouTube の撮影だったら多分こんな感じなんですけどね。こんな感じで自分のアップロード動画を見てもらったら、どこに消えた？どこに消えた？2月の、ん？これ。あ、これ1ですね。
こんな感じで出ますんで、ここからね、編集っていうのをしたると、タイトルとか、まあ、ここからは一緒、ここからは一緒ですよね。あれ概要欄が。前のやつを引用しちゃってるのかな。邪魔です。今後はね、この少子化、あの複数やってる YouTuber ね、さんのところはね、よくあるこの、ね、編集だりだりみたいなね、やつが今後は入ってくることになるでしょう。まあ基本は私だと思うと大丈夫ですけどね。さて、タイトルね。こういうの打つときに生活なんでね。じゃあこんな感じで、まあ、概要はアーバーってやつ。まあこんな感じで、簡単な文字とか入れたりして、ショート動画も作れますよということなんでね、ぜひね、覚えていっていただいたらいいんじゃないかなと思います。ということでね、まあ今回の動画はね、これぐらいで締めさせていただきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。